ゲ剃っていかなあかんの分かる。ああ当たり前やろ。ヒゲ剃っていったら分かる。ヒゲ剃らなかったら分かる。俺ジープにいたわよ。半分いたら分かる。いつついたの。動画やったやつめっちゃ給料いいやん。ロバール知ってる。来たくよね一応。あ、紫の手とかだろ。めっちゃいい。めちゃくちゃいい。行こうかな、俺。で、なんか一晩上おったら、じゃあ、 4000円。プラスなのね。時給プラス。資金プラス。多分あれで。結構介護せないけどじゃん。トイレ行かせた。構わないし。その人が入院してるの。あ、ほら。オズニフォームみたいな。違う。で、泊まり込みとかで。これの下があや行ったら、そうやけどさ。あやあれや。夜中寝てる。じゃあ夜中おらんかよ。夜中だけ。コールつけてる。すごいみたいな。営業行こうかな。そうかな。キャンドゥ前で。キャンドゥって何？ごめん、100円ショップ。ああ、なんか9月上旬からってやつ。オープニングスタート。トイレ。やっぱじゃないやろ。ああ、なんか。花やってる。はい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 。なんか、次やとか、ここら辺。This train stops at Tamabashi. 左側の扉を NPO ハートブルコフ。ご注意ください。大学生 OK やもんな、これ。未経験 OK だし。テル語、面接実習となります。あなたのやる気が実を結ぶ職場です。やる気元気。